龍雲です。死が怖い人向けの Facebook グループについてお知らせです。死が怖い人、特に就活している人やタナトフォビアの人に向けて記事を投稿しています。具体的には死の怖さやその問題について分析し、ヒントをお伝えしています。概要欄にリンクしておきますので、少しでも死ぬのが怖いと感じたことがある方は、よろしければ参加してみてください。では以上です。何万打仏、何万打仏、何万打仏。